社長何してるんですか？おはよう。おはようございます。新しい発明、自動水まき機。明暗ですね。な、これからはい。昼間からちょろちょろ水やるから夕方バーってやったらはい。明暗じゃない。お、すごいです。さすがですね。新発想、アイデアが大事なんではい。また新しい発明考えたら撮ろう。はい。なら皆さん良い一日を。では。